とか言うてるそんなそういう姿の方が俺過去へのあるかも。いい絵なんかしてるの。哀愁のある嫌やな。かっこよいと嫌や。水分まででいいやから。でそういうたら今ほらいい。赤いのいっぱいです。なるほど。それ見たらもしちょっと寝かしてこう。知らんけども、ちょっと車でそんなもきれいなあったあったやつ。これどれができるんやねって言うから。そういうの。っていう話をちょっと